ういそれじゃソーダポップアリがでもらったんで、使ってきたらどうやそらガシガシ顔ないなと思ったそこのあなた、顔パックしてますよーし美容何件待ってます録画ガシガシあぶねーフラッシュでんかったフラッシュ級はあれでキルラインだったらいいな。あ今日も超低遅延にするの忘れてたな。ジェホ見っけ。アーリーとかクソ久しぶりにやるな。まずいか死ぬ。敵を倒しました。さすがにか。とミスったな。うん、そう。一戦終わったらかな、なんかウォッチパーティーしてるから。ああ。移動中です。ゆきさん、こんばんは。いいや。うわそれは無理じゃない取れんかった。そうそう、持ちパーティーしてる。これなぁ、サポ打ってきてんだよなぁ。味方が倒されました。敵を倒しました。ああ、外した。敵を倒しました。そう。アーリーってこれ意外と弱えな。ウェーブクリアあれか、結構あれなんだね。ちょっと遅いんだね。あめっちゃロームするやんあいつ。ごめん。ウォッチパーティーね。味方が倒されました。移動中です。うーん、サイドちょっと行きたいけどな。移
え、待って、あれ死んでたな。マジか、キルラインわかんねえこれ。ボットレーンのタワーが攻撃されています。移動中です。え、ナサス、ナサス強い。でも味方が倒されました。もらうわ。移動中です。敵チームがドラゴンを倒しました。ハイド行きてえなえ、ちょ、なんでこれ、待って、ミッド守ってくんないの？え、待って、なんで？降りるくね、それ。オーマイガー。オーマイ。敵を倒しました。待って、強っ。強っ。もうなんで死ぬ？脆いね、人間。脆いね、非常に。敵を倒しました。ボットレーンのタワーが攻撃されています。タワーが破壊されました。敵のタワーを破壊しました。なんで？敵のスリングスプリン。こいつ態度好きなタイプ、態度好きなタイプのボットレーナーだ。待って、ラグすぎるこれ。何が起きてんのかわかんねえ。何が起きてんのかわかんねえよ。あ、避けられた。ラグすぎ。押せねえな。押せるな。味方が倒されました。味方が倒されました。なんでや。敵のタワーを破壊しました。ミッドレーンのタワーが攻撃されています。タワーが破壊されました。
あ、間違えた。いや、めちゃくちゃ働く俺。めちゃくちゃ働くやん。めちゃくちゃ働いたって今。いや、ちょっとラグさがちょっとな、うぜえな。いや、これルーデン入るまでちょっとトリス強えな。プッシュ能力高くてちょっときつかったな。見てなくて草。ロケットさん、ライフブロックから聞いてくれ。サンメシアンさん、お仕事しっかり。笑。カマクラさん、一人で破壊した。ああ。ういー、イタルメシア、毎度。いや、なかなか頑張ったよな、さっきの。ちょっとね、操作こいつさ、フラッシュ E すんのむずくね？やっべ、あーちょっとやべ、ミスったなこれ。うまっ、なんか爆ドアしてね。ネクサスが攻撃されています。危険、敵を倒す。別にそんな危険でもないな。朝強くてくさ。まずいな。よく当てた俺。バロン行こう。移動中です。移動中です。はい、ナイス。味方チームがバロンナッシャーを倒しました。よしチャンネルさん、どうも。めっちゃサイド好きやん、このカイサ。移動中です。トップレーンのタワーが攻撃されています。タワーが破壊されました。あーマジか、うめ。ボケか、やべ、やらかしたなこれ。やべ、最悪のタイミングで死んでしまった。いや、てかこれ時計内のマジで忘れてまうんやけど俺。
やれんのでかい、それ。なんか味方強くてさ。味方が倒されました。シャットダウン。敵のキリングスクリーン移動中です。移動中です。敵のタワーを破壊します。ドラゴンを攻撃。ここにあっちょ。ういー、待って、あっちに出ね。敵を倒しました。デアビさん、終わりつこてん。シャットダウン。味方チームドラゴンを倒しました。終わりつこてんで。あいつも一瞬で殺せると思うんだよな、俺。楽しい。うわーマジか、ぶった切りやがったあいつ。やめろー、危ない。乗ろ、乗れんか。うん、強いぞ。結構強かったぞ。え、これさ、ウルトフラッシュ E 当てんの無理じゃね？これでもなんで俺がこんな下手かわかる？あ、顔パックしてるから。顔出しといた方がいい？これでいく？うぃー、よし、勝てた勝てた。いやちょっと下手だったな、悔しい。うん、化け物飲んで。いやめっちゃいいわこれ。わー、染み渡る。案件待ってます。使い心地いい。今日使用したマスクは、今日使用したマスクは、オールナチュラルのマスクシート、ホウチュニアコルデータでした。ありがとうございます。いや、よかったらね、この使用心地がよかったら、ちょっとチャンネル登録、高評価していただけたらなと思います。これどうしよう。めっちゃ下手だったけど、いいかな、アーリー。ちょっとまあ、初、めっちゃ久しぶりにやったんで、ちょっと許してください。ちょっと、ご愛嬌、ご愛嬌お願いします。はい、その後に使うのがですね、こちらのザ・ビタミン C、コスアレックスザ・ビタミン C23 使っていきたいと思います。
やっぱ水溶性のビタミン C なんでね、顔パックとかの後に使うと非常に効果いいかなと思っております。それではご視聴ありがとうございました。